Hello，大家好，我是 Base。今天欢迎大家来到林芝小学校的 Demo Day 2021-22。然后我们今天很高兴可以邀请到日本的朋友，也可以来到现场。皆さん、こんにちは。早速、今日のイベントを開始いたします。私はベースです。今日は、日本チームも、皆さんも入っているので、一緒に交流できたらと思っています。よろしくお願いします。那林芝小学校是由居民里行政府救松团主办的一个专案，然后我们的赞助的启蒙者伙伴有愿景工程跟诚心半导体慈善基金会。で、自治小学校は、国税労の、管になっておりまして、今、一緒にコラボしている機構はこちらのようになります。然后，我们也感谢，就是我们的更多的园地伙伴，然后跟社群伙伴们，就是一起促成这次的今年的小学校的这个专案跟这个も社ちろん、群。その他にいろんなパートナーシップも築き上げてきて、こちらは皆さんが私たちのメンバーになっています。然后今天我们也特别感谢，就算有实习生，还有 Code for Japan 伙伴，还有今天翻译的 Alice，然后跟直播的。任翔帮忙。今日のイベントをサポートしてくれる国税労の、ジョソンの、インターンの方3名と、コードフォージャパンの皆さんと、あと私通訳のアリスと申します。よろしくお願いします。然后今天呢，我们有在会场的入口处有两个按钮，就是左边有 Q&A 的 Slido，跟右边有观众投票区，都欢迎大家可以用按 X。进入网页。プレゼントの会場に2つのストーブのような形のアイテムがありまして、左側赤い方は、質問できるところ、右の方は緑のストーブは、後ほど投票になる、ツールになります。今天的关东票选奖的奖品是 JV 的帽子，那就再请大家踊跃投票，谢谢。今日の、投票の優勝賞は、株ゼロのグッズに当たる、帽子になります。よろしくお願いします。好的，那我们就开始了。早那速始めたいと思います。我们首先会有一个赞助伙伴的影片。まず最初に動画を見ましょう。好，我是愿景工程基金会策略长何振中。今天很高兴跟大家见面。首先要恭喜皆さん、こんにちは。2021年入围的私始は祖佐团久間队，さんの、以及今天即将会揭会晓的場、五组获会奖社の团会場队。にあります。我特别今日は紹欣介さ赏せてい今た年だく主の办が、单位GNV 提出来的三个私たち关が键開词：催した向下ハッ扎カ根、ソンで开優源勝实し作た5以つの及チー在ム地の协力。为什么呢？作品を紹介愿し景ます。工程10年前成立的时候，我们的宗我旨就々の是会努社力は、让台湾更好。我们立ち上希望げ透过てきた媒体的力方量，以針及は、结合社会台湾资を源，良大く家す共る同合と作，いう方針让で台湾頑能張って够き不まし断た。地发生正向改で、变。尤この其是小这さな两年力で受到这台么湾严を重的もっ疫と情影前响，によく使得防進疫め的る工よう作に以及维持でき一个正ま常し的た。教育更でも、显ち得ろん教重育要。に関連所以我す们很る荣幸能够参与一課 GNV，就題是も临时小携学校わっ这て样的お一り个まし专案，て、成为一今个伙回伴。はす我ご们深く感国荣税幸，労の第一我们小也希望学校能のイ够透ベント过に这参些加で专き案，て、とても能光够栄让に思ってい我们ま的す。学童们，特别是偏乡これ的から小朋の、友们，小能学够生接や、受到いろんな正学常的生教さん育，に、使他的教育不中断。教育哦，这を受也け是る愿と景き工に、程特别もっと、关心偏乡平等教育に的一个议题。为了隠さ使な愿景工く程能て、够发挥更大的力量，受けられる所よう、以去年特别愿頑景張っ工てい程きたいと思从い联ます。合报系独立出来。成立了财团法人愿景工程弊社基金は、会，もともと以新敦聞请会社社の、会贤达来グループ参に与，入っておりまし并て、请独立前行政院して、长陈冲担任董い事ろん长。な我们就イ希ベン望透ト过と基金会的运作，活動をさ能せ够ていた发だい挥て最大い的ます。社会的一杠杆番力大量，きな集ビジ合ョン更は、多的社会资源来投入，社让会の为台リ湾ソー正ス向を改变集事め情。て、投我稿们的希に、望能够为改变发声。一声つ音の的声音，力好，我们にな要れる发出这よう个改变的声音。那同时能頑够張ってい进一ます。步
让这个改变能够发生，能够让它实现。我们希望透过愿景工程的继续努力，以及社会各界的支持，我们努力让台湾不断的正向改变。で、いろんな努力を通して台湾を良くする環境になれたらと願っています。よろしくお願いします。好，我们UDN 的伙伴结束之后，我们接下来就是进入正题。那今天我们很高兴可以邀请到日本的 Coco Japan 社群的 CCCU22 的获奖团队来分享。那我们首先的话是 CCCU22 的介绍的影片。Hello, I am Lena, intern at Coco Japan. I'm Sohee and also an intern. Today, we will introduce you to what Coco Japan is.And what the Civitec Change Cup Under 22 is. Code for Japan is the Civitec community in Japan established in 2013. We envision a community that think together and work together for a better society. We have a network with various or the local Civitec groups like Code for Tokyo,Code for Kyoto, Code for Yokohama. Each association runs regional projects and shares knowledge by using our network. So we, Code for Japan, believe that there are three steps in our civic tech movement. First is finding the issue. There are many rooms of improvement that the citizens notice in their everyday lives and notice.Saying that there is something to be done is the first step. And second is discussing about it. It could be to anybody. It could be talking to the people around you, and you might notice that the people have the same problems or challenges that they're facing. Sharing data, knowledge can be helpful when identifying what's really going on. And the third step is prototyping. Collaborating with companies, governments, and using technology, you can actually try to create something that is helpful.You might fail at first, but that's okay. It just shows that you're moving forward and you can get more people to be involved in the project and you can get things done. And by using those three steps, we worked on projects like the COVID-19 information website in Tokyo. We had over 300 contributors joining the project.And another project that we worked on, of course, is the Civic Tech Challenge FEP Under 22. This is a prototyping development contest for students, and we had over 200 students from all over Japan participate. So the participants formed teams online, and they created prototypes that aimed to solve various social issues in Japan. And although this is a competition, our focus is on the participants' learning process.So as the teams worked on their product, we provided study sessions, workshops, as well as mentoring sessions. We had professionals from all variety of fields talk about what they do to solve social issues, such as soccer club teams or engineers or university professors talking about what they do for their local community. And at CCC, we had many partner companies supporting the event.And the students joining the CCC could interact with the companies and also interact with students with the same area of interest. And another notable characteristic of CCC is that our team is mainly consisted of interns. So in other words, CCC is a civic tech project in itself.Our team of interns are creating a learning environment for other students in Japan through the CCC contest. CCC ended in October 2021, but some of the teams that participated are still working on their project. For example, Team Map is still working on developing their product. They're having meetings with local governments or soccer club teams to learn about what they do in their community and
use that knowledge into their developing product. Team GKADC is also making their product after the contest, and new projects are underway. And today we have three teams that participated in CCC presenting what they worked on. I hope these presentations will inspire you to be involved in more civic tech movements, regardless of age, even if you're a student. Yes. So thank you so much. And I hope you enjoy. 好的，感谢Sohi 跟 Lena 的影片。那我们接下来就是会是，我们接下来就会是三组的就是日本 Coffee Japan 的获奖团队。那第一组是 Coffee Club。今日は早速今日の参加してもらっていただいている三つの Coffee Club です。よろしくお願いします。チームの紹介です。最初に難聴についてのご説明をした後、開発したアプリの概要とこれからの展望をご説明します。私たちが難聴に注目したきっかけは、TikTok で偶然難聴の方の動画を見たことです。その時の音が聞こえない状態でどうやって話せるようになるんだろうという疑問が今回の課題発見の鍵となりました。気になる方は難聴うさぎと検索してみてください。難聴には音が小さく聞こえる電音難聴、音が不明瞭に聞こえ、さらに聞こえる音域がかなり狭いという間音難聴、この2つを合わせた混合難聴の3つに分けられます。本アプリが対象とする混合難聴を含む間音難聴の場合は、補聴器をつけてもすべての音が聞こえるわけではありません。実際に間音難聴の方にインタビューしたところ、自分の声も相手の声も雑音のような感じで、音の高さはわからないと言っていました。私たちのアプリの目的は、彼女らが視覚的、触覚的アプローチなどによってイントネーションを知り、さらにそれを一人で習得できることです。これらを目的とした理由は、9歳の壁という課題の存在にあります。難聴者が抱えるこの課題は、学習能力において小学3年生頃から私たち健常者との間に大きな差が出てきてしまうというものです。例えば、野菜にはトマトや白菜がありますという文において、健常者の場合はトマト、白菜という単語を知らなくても、イントネーションからどの音のまとまりが接続詞で、どのまとまりが単語であるかを理解することができます。しかし、難聴者の場合はこれができません。つまり、一つの単語を学ぶにも、健常者より大きくの過程を踏まなければならないのです。ある研究では、音声言語、つまり話し言葉の習得ができたかどうかで、学習への理解度が大きく変わるという結果が出ています。つまり、音声言語の取得によって学力向上が見込めるのです。私たちが発音ではなく、イントネーションの学習アプリを開発した理由は、既存のアプリには発音を重視したものばかりだったことと、イントネーションの学習には動きのあるアプリの方がより効果的なのではと考えたことが挙げられます。今、難聴でも普通の学校に通いたいという人が増えています。私たちは彼女らに自信を持って学校生活を送ってほしいと思い、このアプリを開発することに決めました。このアプリの特徴としては、日本語話者向けの日本語学習アプリだということ、難聴者にとって使いやすいアプリであること、日本のイントネーションと自分のイントネーションを比較できることが挙げられます。私たちの調べた限りでは、既存のアプリでこれらの特徴を持つものはありませんでした。今回の開発では、難聴への理解やアプリ設計に時間がかかってしまったため、完成することはできず、アプリの画面遷移、つまり移り変わりのみを Exe ファイル形式で実装できているという状況です。ですので、今回はデモ動画で動きを見ていただきたいと思います。こちらが発音を比較する際の画面です。再生ボタンを押すと、言葉の色付け、工程のグラフ化によって発音のタイミング、スピード、
細かいイントネーションを知ることができます。また、録音ボタンを押すことで自分の声も録音、グラフ化し、視覚的に発音を比較することができます。結果を見るというボタンを押すと、自分の発音はどれくらい正しいのかを判定することができます。また、配色は色覚の重複障害を負った方でも見やすいように配慮しています。以上が主な動作の流れです。今後の展望としては、先ほど紹介したメイン機能に加え、触覚的アプローチとしてバイブレーションの強弱を使って、音の高低を感じることができる機能を考えています。また、学習遅延が大きくあるお子さんや小さいお子さんのために、ひらがなモードを実装しようと考えています。ご清聴ありがとうございました。谢谢 Coffee Claw。那我们提醒大家，左下角有 Q&A 的 slide， 欢迎大家有问题可以提问。然后我们待会请就是他们上来回答问题。プレゼンに何か質問がありましたら、那我们接下来再做下一对，入れて質問入れてもらって、这是这一对後ほどまとめて確認したいと思います。在今年的 次のチームの紹介を得到大奖，对，然后他们。很特别的就是他们是透过就是不一定要写程式的方式来把他们的架构つながる意見箱欢迎就是 GKD 作品でコードがプログラミングできなくても私たちは今回つながる意見箱というコードができるかをご紹介します。私たち群馬国際アカデミー中高等部デジタル委員会は学校でシビックテック活動を行っている委員会です。今年度発足し、デジタル化の力を利用して、校内の課題を解決しようという志を持ち、技術を学んでいます。今回は、委員会の有志でチームを結成し、プログラミング経験者1名、初心者5名で CCC に挑戦しています。まずはじめに、私たちがどのようなきっかけで今回の開発に取り組んだのかを説明します。私たちは委員会を結成してまず、学校生活における課題を見つけることに取り組みました。しかしその過程で生徒が感じている不満や学校生活についての意見を集める段階にそもそも課題があることに気づきました。この気づきがきっかけとなり、生徒からの意見を簡単に収集し分析できる方法の開発を始めました。今までは Google Forms を用いてアンケートをしたり、ホワイトボードに意見を書き込む場所を用意するなどの手法を用いていました。Google Forms のアンケートでは、生徒会側が確認しやすいというメリットがある一方、送った意見が取り込まれている実感が湧かない、他者の意見を確認することができないといったデメリットがありました。ホワイトボードに書き込む手法は気軽に書き込めるというメリットがある一方、注目する人が少ない、勝手に消されてしまう、乱雑に書き込まれ、内容の把握が難しいなどのデメリットがありました。そこで、これらの手法の良いところを生かし、悪い部分を改善するための解決策として、このプロダクトを開発しました。私たちが開発したつながる意見箱では、生徒が LINE ボットや Google フォームズ等の窓口から気軽に学校生活で感じた意見や不満を投稿することができます。それらの投稿はすべて集積され、類似する意見同士がつながるネットワークとして可視化されます。今までの意見の収集手法とは違い、ネットワークとしての可視化によって、送った意見が取り込まれている実感が湧き、生徒会側も課題を簡単に把握することができます。実際にこのプロダクトを使った様子がこちらです。生徒にとって身近なツールである LINE 上で、校舎に自動販売機を置いてほしいのような意見を投稿できます。それらの意見は右の図にあるようにネットワークとして可視化されます。例えば、自動販売機を増やしてほしいと、自動販売機を校舎の中に建ててほしいという意見がつながることで、自動販売機が不足しているという課題が認識しやすくなっています。次に実装のプロセスについて説明します。先に挙げた通り、私たちのチームは1人を除き全員が数ヶ月前に JavaScript を勉強し始めたばかりのプログラミング初心者です。その上であえて経験者はコードを書かず、プログラミング初心者のみで全ての実装作業を行いました。そのため可能な限りミニマルに実装する方法を考えました。まずプロトタイプの作成初段階において、本格的なデータベースを用いるのは学習コストが高いと判断したため、Google スプレッドシートをデータベースとして使用しました。意見の投稿機能については、LINE ボットと Google フォームズを使用して投稿画面を実装しました。
ネットワークを作るための類似度分析については、自然言語処理の Kotoha API を使用しました。最後に、ネットワークとして可視化する部分については、オンラインホワイトボードアプリの Miro を活用しました。ここで Miro API を呼び出し、図形や線を追加することでネットワークとしての可視化を実現しました。結果的に早い実装が求められるプロトタイプの段階では、このような既存サービスを組み合わせる実装方法が適していたと考えています。実際に校内でユーザーテスト等を行い見えてきた課題や追加したい機能としては以下のようなものがあります。まず、現在は意見を投稿する場所として LINE ボットと Google フォームズに対応していますが、それ以外の環境、質問箱や Twitter 等にも対応していきたいと考えています。そして技術面では、類似度判定のアルゴリズムの効率化を進め、投稿される意見の数が増えても問題なく処理できるように改善したいと考えています。今後の展望としては、他の中学校、高等学校へと展開するだけではなく、企業や地域のコミュニティ、行政等でも意見を集約し、可視化できるツールとして活用できると考えています。当事者意見が取り込まれている実感が湧きにくいという問題は学校に限らずどこにでもあり、例えば政治では阻害意識の問題が指摘されています。関連する意見同士がつながり、ネットワークの一部として可視化されることで、集団の一員としての意識が高まり、一人一人の課題解決への関心を引き上げることにつながります。つながる意見箱。学校に限らず様々なコミュニティで意見を集める際に普遍的な課題を解決できるプロダクトです。お聞きいただきありがとうございました。好的，那我们接下来是日本团队的最后一组是 Team Mijiro。ありがとうございます。次は最後のチームのご紹介です。これからチーム Mijiro の発表を始めます。では、知り合いに性的マイノリティの方はいらっしゃいますか？おそらく多くの人が最初の質問に、はい、2個目の質問に回答したと思います。ですが、実は左利きも性的マイノリティも同じ割合の約10人に1人いると言われています。このような違いが生まれる要因は、性的マイノリティの人々が自らを明かさない限り性的マイノリティだと思われにくいという点にあります。性的マイノリティ自体の認識度は上がっていて社会問題にもなっているのにもかかわらず2019年の調査によると身の回りに性的マイノリティの当事者はいないと答えた人が約8割もいます。これは実際にいる性的マイノリティがいないとされていることを示しています。また私たちが行ったアンケートでは185人の方に回答していただき、当事者の方からカミングアウトしない限り性的マイノリティではないと決めつけられそう扱われる、メディアからのマイナスなイメージの発信で傷つくなどの経験が届きました。私たちはこの課題を解決するために性的マイノリティの存在を身近に感じられるバイマイサイドというアプリを開発しました。まず機能を紹介します。まず新規登録をします。ゲストログインも可能です。次に自身のセクシャリティを選択します。マップに性的マイノリティに関するつぶやきが表示されます。タップすることでつぶやきを見ることができます。下で自分の感情に合わせてそれを表現することもできます。つぶやきはこのように簡単につぶやくことができます。自分自身の投稿への反応も左上から確認することができます。現在も性的マイノリティの当事者の声は Twitter など多くの場所で公開されています。ですが既存の SNS では誤情報や憎悪を含んだ発言も多くあります。このアプリではそのような発言をできるだけ排除し当事者の声をより多く集めることができます。さらにそれをマップ上に表示することで当事者が身近にいるということを感じることができます。また性的マイノリティの中の多様性を可視化することにもつながります。性的マイノリティが身近にいると知ることで
当事者の孤独感が解消し、性的マイノリティに関する問題を多くの人の自分ごとにすることができ、当事者に対する攻撃の減少につながると考えています。アプリを開発する上で様々な点を工夫しました。セクシャリティを選択する画面では、できるだけ想定されていないセクシャリティがないよう、投稿の絞りやすさとバランスを取り、現在の自由度の高い選択肢にしてしています。アプリのメインカラーは紫にしました。これは男性と女性に結びつけられている青と赤の2色を合わせて、男女二元論ではない多様な性のあり方を表現しています。色覚多様性の観点から、色覚多様性の観点からそれぞれの特性の方でも使用しやすいようにアクセシビリティも検討しました。数名の方にヒアリングをさせていただき、個人が特定されるのではないか、出会い系アプリのように使われたりしないかという心配をいただきました。このアプリは安心し当事者の方に発信していただくことで価値が生まれます。そのため当事者の方が安心して発信できるようにするため、規約の厳密な運用、通報機能の実装、投稿してすぐに反映されるのではなく、あえて時間差を生むことで場所の特定を防ぐ、匿名で投稿できるようにする等の対策を行います。今後開発を進めていく上で、当事者を含む多くの方からフィードバックをいただき、この課題を解決することに意欲的な企業、団体の方と協力して、より良いアプリを作っていきたいと思っています。こちらの QR コード、YouTube のチャットに送信した URL から、ぜひ Twitter のフォローをよろしくお願いします。以上で発表を終わりにします。ご清聴ありがとうございました。好的，我们影片播完了。我们就是谢谢以上三组为大家做的分享。那我们要请就是这三组的同学们到前面来，那我们欢迎大家就是左下角有 Sido 的连结，大家有问题的话可以问。然后我们现在有差不多十分钟的时间。そこですが、10分ほどの質問の時間に入ります。日本チームの皆さん、ぜひステージの方に移動してもらって、はい。では早速質問タイムに入ります。質問のある方はぜひスライドで入れてください。那我的第一个问题想要先选，就是有一个问题比较大的，就是为什么 CCC 都是选择 App 做开发，而不是选择用网页提供服务呢？そうですね。今いろんな質問を集めました。まず最初に一番大きな質問の方から始めたいと思います。こちらの質問で CCC のイベントでどうして皆さんがアプリ開発方面で活動しているか。ウェブサイトじゃなくて他の方法手段を選ばなかったという理由が何かありますか？这个有哪一位想要来回答吗？が回答できる方がいらっしゃいますか？我看到 Shudaro 上有在现场，还是你有想要回答吗？还是 Shudaro 上はいらっしゃいますね。この質問にこう答えしてもらえると。或者是 Sophie 上，你们有想要如果有想回答问的话，欢迎到前面来。日本のチームの皆さん、何かこの質問に対してなんか。そうですね。回答できる方がいらっしゃったらぜひお願いします。
はい、ごめんなさい。もう一回質問を繰り返していただけますか。はい、質問は、我把問題重複一次。CCC のイベントで、活動で、皆さんが主にアプリ開発をされていると捉えていますが、アプリ開発の他に、例えばウェブサイトでのこう、ソリューションだったり、他の、アプリ以外のソリューションが、基本的にないというのが何か理由がありますかという質問です。あ、なるほど。ありがとうございます。僕たちのこの GK リシつながる意見箱を作ったチームは、アプリ開発というより、その LINE のチャットアプリのボットを作りました。で、このチャットボットを作った理由としては、僕たちのこの委員会で、そのプログラミング初心者が多い中で、そのなんか複雑な UI の構成だったり、そういった部分を、まあ、考慮せず、まあ、簡単にプロトタイプを作れる方法としてチャットボットを選んで実装しました。はい、ありがとうございます。我们以我们那个 GKAD 这个刚刚有一个在学校收集意见箱的那个 team 的成员做了一个回答。他们主要是会用 app 的原因，是因为如果是用网页或是其他环境的话，可能会需要比较复杂的写程式的需求。所以以他们团队的角度来看，就是使用既有的功能，像是LINE 的聊天机器人等等，然后做一个结合。所以他们比较聚焦在就是app 的开发上。好的，谢谢。那我们就直接来。ありがとうございます。对，我们直接进到下一题。那我们下一题想要问那个，就好，想要问去年就这个问题就是听你觉得有做这个专案的动机是什么？然后目前有。就是收到使用者的正面回馈吗？チームに一度の、チームに質問です。この、そうですね、このプロジェクトを、立ち上げたきっかけは何かエピソードとかきっかけがあればぜひ聞かせてください。で、このチーム、そのプロジェクトの活動で何か結構プラスな積極的なフィードバック何か印象深い、フィードバックがあればぜひ教えてください。よろしくお願いします。はい、チーム虹色の、チームリーダーをやってたゆうねこです。私がこのプロダクトを作ろうというか、このテーマでやっていこうと呼びかけた最初の人です。自分自身が日常の中で当事者として問題だと思っていることに関して、このタイミングで、何か、プログラミングとかを通して何か社会にいい影響が与えられるんじゃないかなということで、チームメンバー、興味があるというチームメンバーともに一緒にやってきました。ユーザーインタビューやヒアリングをやってる中で、やっぱりこのアプリを作って、しかも、現在地を共有するというか、地図上に公表するっていうことで、自分の個人情報がバレるんじゃないか。と心配している人はすごく多かったですが、それ以上にやっぱりなんかこの問題に取り組んでいる人がいるんだって知って嬉しかったっていう声は私にとってすごい印象的でした。以上です。ありがとうございます。好，我们是那个 Team 虹色彩虹的我是团长，是 Unico。然后我们其实主要是因为我们身边有遇到相关的一些问题，所以我们就想说，是不是可以透过做程式语言的一个科技的功能，然后来解决这个平常我们可能看到就是有一些歧视的一些现象。所以我就是起心动念就是很简单，就是这个契机，然后就聚集了一些同好。接下来我们就从我们的就是使用者当中，跟刚刚的分享一样，有遇到很多，就是说我们在使用这样地图的展开的方式，是不是会影响到，就是可能会有一些个人情报或自己的位置会被锁定，这样的一个问题其实是比较多，这样的回馈是比较多的。不过因为这样子可以发现说身边有一些原来身边就存在的就是 LGBT 的人跟各种性别的认知的人，所以我们会觉得说其实这也有一些比较正面的回馈，就是说原来大家都在身边，那比较不是会有
就是不认识而造成误会的现象。谢谢。谢谢。那我们接下来有一题是问 Coffee Cloud， 就是 Coffee Cloud 有继续开发 App 吗？有继续开发 App 吗？然后做这个专案最困难的地方是什么？ありがとうございます。次にCoffee Cloud の皆さんに質問です。今引き続きアプリ開発をしていますか？このアプリ開発にあたって何か課題とか何か問題点がありますか？哎，所以是没有，现在没有在线上吗？コーヒークラウドのチームの皆さん、今いらっしゃいますか？誰かいらっしゃいますか？リクさん、是吗？リクさん、いらっしゃいますか？那如果暂时，すいません、はい、すいません。コーヒークラウドのモカです。はい、我是コーヒークラウドのモカ。質問に対してなんですけど、開発中ではあるのですが、お互い忙しいっていうスケジュールの問題でなかなか進められてない。という状況なので、そのアプリ開発の上で課題につまずいててっていうのではないんですけど、なかなか忙しくて進められてないという状況ですね。ありがとうございます。啊，我是就是我是代表的摩卡。然后我们现在其实最大的一个问题是因为我们在开发这个 App 里面，其实目前没有特别的遇到什么大的。障阻碍，但是最大的问题是因为大家时间上都比较大家可能刚好都比较忙，所以我们的进度开始有一点点落后啊。现在目前是卡在一个时间的整合的问题。谢谢，谢谢。那我们最后一个问题，那最后问题ありがとうございます。GKDC。然后这个日文看起来是这个日文看起来是目前收到最多的意见是什么，然后GKDC 感觉是一个很蛮有用的决策工具，然后未来有开放大众使用的打算吗？ GKDC の皆さん、今までどのような集まってきたフィードバックがや意見で一番多かった、なんかそのリンクがつながりが多かった質問がありますか？はい、なんかまだプロトタイプの段階で学校全体に公開みたいなことはできてないんですが、前クラスの中とかでテストしたときに集まった意見としては、そうですね、何が、そうですね、なんかまあ生徒、まあクラスの生徒にクラスメートに意見を置いてもら入ってもらったので、なんかプロムだったりパーティーをやってみたいみたいな、そういう、まあ、生徒目線の生徒に利益があるような意見が集まっていた印象があります。ありがとうございます。我们现在因为是还在开发阶段，所以还没有很正式的公开，主要是在校园内实测。然后我们在校园内其实主要会聚集到的就是比如说同学之间常会聊到的，那同学之间聊到可能会想要就是举办一些活动，或者是一些想要有一些社团或者是像 party 这样子的活动的意见和脚步。谢谢。好的，那我们谢谢今天特地来到就是距离黑客松现场的三个团队的大家。那我们接下来就会是距离 V 临时小学校台湾大家的部分。日本チームの皆さん、ありがとうございました。
では早速次のセクションに入りたいと思います。よろしくお願いします。然后我们现在会就是主会场会是用就是台湾华语进行分享，那要请就是日本的朋友到右边的日本语的区域，然后会有就是 Alice 会帮大家翻译。中国語のプレゼンテーションになりますので、そうですね、日本人チームの皆さん日本語翻訳中というボックスに入ってもらって、そこで、そうですね、日本語を聞けるようになります。よろしくお願いします。就是中间那个，你可以进去看一下吗？这样我现在听不到里面的声音。好的，那我们现在就是台湾这边的团队。那首先会有我这边来跟大家稍微介绍一下，临时小学校。那我现在分享我的简报。好的，那我稍微介绍一下临时小学校，然后因为大家或许已经对 Dream Research 蛮熟悉的，所以我就直接跳过就是 Dream Research 介绍的部分。那临时小学校呢，是由 GDB 救生团发起的一个社群专案。那我们是为了就是可以就是在 Dream Research 里面，然后让更多人可以向 GDB 社群看齐，所以临时小学校是一个培育数位公民社会的基础建设。那我们就是以 GDB 社群的概念为核心，那我们就发展了临时小学校自己的一个系统。那当然我们的目标就是刚才说的向社群学习，然后与社群共创。那实际的做法是什么呢？那我们就是一开始我们有邀请就是更多关心教育的社群朋友一起来GDB 黑客松或是临时小学校的活动，分享就是教育相关的专案，或者是试着发起专案成为坑主。再来是我们就是也就是进入学校，然后跟着学生跟老师一起就是一起来共创临时小学校的学习环境。那我们在去年开始就是也有。去年开始也有就是有 Demo Day 这样的一个竞赛，那鼓励大家就是来黑客松提案，然后试着把自己的想法变成实际的专案。那这个是我们在去年发展起来的一个课程架构。那我们就是由 GDB 社群里面的专案的基础方法为底，然后各自开发出了各种各式样的课程，然后我们希望大家可以来到临时小学校可以学习到就是如何在这个社群协作。那我们去年的话，我们的课程就是已经累积超过800人次的学员，然后大家就是固定的会来去参加 GDB 黑客松，或者是在线上跟 GDB 社群一起协作，然后当然就是有具体想法的话就可以参加 Demo Day。 那我们就是一直以来就是从2019、2020以来，就是非常感谢所有的社群专，就是GDB社群专案跟其他的社群的伙伴们，就一起共创这一个临时小学校的社群。那这个是我们去年上课的现场。然后后来因为疫情的缘故，我们就是也把我们的课程移到线上，然后也是非常多人一起来参与，然后让临时小学校的课程变得更丰富。那我们就是相信，就是其实我们的课程不只是单向的，就是我们不是我们讲什么大家都必须要全盘吸收，而是我们非常重要的是大家一起共同学习的这样一个自学的过程。那今年的临时小学校 Demo Day 呢，就有一些提案，就是
一些想法来我们的提案页面上面提，然后最后我们透过评选流程，我们就选出了我们就选出了5组获奖团队，然后有一组是资料申请小帮手特别奖。那我们今天就是会请他们来跟大家分享他们的 demo。那2022年也希望大家就是跟林子小学校一起上线学习。那欢迎大家有兴趣的话，可以就是先到林子小学校的网站上看看。嗯，谢谢大家。那我们接下来就是团队们的介绍。那我们现在第一组是众生开眼濒临寻怪地图，请柯婷。有，我在线上。好的，那请你就是可以分享你的简报，然后你就可以开始了。好。然后我们这边要帮你计时。可以看得到吗？可以。你可以再分享一次吗？因为现在那个。好。嗯，等一下哦。你就是先关掉分享萤幕，然后再开。你可以。哦哦，好，没关系，就再分享一次。嗯，有吗？可能就点。你要点它。稍等我们一下哦。好。你就请大家自己点。哦，那我只看到倒数计时器。哎，因为你分享了整个画面，然后你要把你哦，对对对对对对，这样就有了。哦 ，OK， 好，你这样就可以开始了。好，大家好，我们是濒临故事采集，然后这是我们的提案名称，叫做《众生开眼濒临寻怪地图》。那这是我们所有团队的伙伴角色，然后有一些是在学校执行课程，然后也有那个软体开发等等的成员。那其实我们主要是会分成三个部分在执行这个专案。第一个就是会跟在地的国中跟国小合作文化的课程，让同学们在课程当中找到属于在地的环境的议题或是在地生活的议题，将这些议题作为是地图创作的素材，然后也透过这个地图在社区里面带领其他的成员一起去关心社区里面发生的事物，例如说透过志工的培训，也带大家使用这份地图，然后让透过外部的团队的进入，例如说观光客，也可以从这个地图里面发现平有些很不一样的故事。那另外也是将公民科技的团体导入到社群当中，让大家知道是怎么样透过这些科技的改善来解决我们想要那个看到的问题。那透过这个妖怪的地图，其实主要就是我们想要增加在地的同学或是游客对于濒临地方的文史或是故事的认识，还有他们在认识的时候有一些有趣的方法。另外也是透过协作的方法，透过地图协作，让大家可以把感兴趣的东西或是他们认为有趣的东西把它放在这个界面里面来。然后最后也是希望这个地图能够把濒临不一样的地方分享给其他的人，变成是一个新的观光资源。那我们选用地图的方式，其实就希望它能够整合更多元的议题还有观点，然后也用有创意更有创意的方式来让大家了解这些议题。那我们之前已经在学校里面上过一系列的课程，其实就是透过这些议题的厘清，然后也将这些议题转成是妖怪的故事，让同学们进行创作。那现在看到的是同学们两个班级他们所创作出来的总共40个不同的跟濒临有关的妖怪。那我们也把它设计成是一个网站的地图，那在网站地图里面就可以让大家实际在濒临这个区域里面发现同学们设计的妖怪。你也可以自己登录网站，然后在濒临里面加一些你发现的怪奇的妖怪跟故事。那我们来看一下同学们制作的妖怪，也是我们的 demo。 这首先是我们就随便选了一个，这是可以看到上面有很多不同的点，这些点有不同的颜色，它其实就代表了不同妖怪的属性。那你点下一个点之后，就可以看到之前已经有登录过的妖怪的故事。那点进去之后就会发现它有不同的属性，例如说这个妖怪它是过渡地带的火属性的妖怪，然后里面包含了这个妖怪的故事，它可能会居住的地方，那这个地方它就是跟濒临的环境有所关系，还有它有哪些特殊的技能。
那下方的故事其实就是同学们把议题转化成的故事内容，例如说这个妖怪它叫做那个魔音穿脑，然后主要就是因为这位同学他家附近有就是很多会唱卡拉 OK 的邻居，然后其实会常常影响到他们的生活，所以他就把它做成是一个那个妖怪的雏形。那里面呢，我们也后续也透过妖怪小旅行的方法，让大家实际走到环境的现场当中，然后透过表演艺术的方式，把这些妖怪的特性还有它的样貌表演的方式表现出来，也让参与者这些观光客他们能够实际走到现场里面，然后透过环境还有透过手机上面的网页，然后跟这个故事来做互动。那后续我们也希望透过更多的导览培训，然后增加更多青年或是在地的服务和店家。那我们最后也会希望在改良的部分会希望可以增加收藏跟订阅的功能，然后也将这个系统跟 IG 可以联动，透过 IG 来做宣传，也增加留言的功能。那这是我们先做的一个雏形，就是在 IG 的系统上面大家可以看到已经登录在地图上面的一些资料，然后最后也透过订阅电子报或是收藏管理来增加那个已经参加过这个活动的更多的互动，然后还有增加团队的联络方式。那这是我们后续的时程表。那最后其实就是希望这些怪奇的故事它也能够把地方的议题带出来，让更多人能够看见，而且能够继续延续下去。谢谢。谢谢柯婷。那我们下一组是有效率的寻找学习伙伴，是 Tony。Tony。